これこっち、これこっち、うん、うん、そうそう、丸くしてグリッとやって、そっからうん、はい、ほらほら、そうするとこっちのこの筋肉とこっちの肉が、だからこう手で持ってやると、はい、手でやるとほらこうやって入ってくるの、こうやって、はい、こうやってほら、こうやってほら、へー、うん、でここはでほら切れない部分があるんだ、そしたら、うん、そうそうそう、そしたらこれがこれ一番いいとこだからね、はい、これ一番いいとこだから、はい、これを傷つけないように、はい、今度はここ半尾板の方を剥がしてくる、はい、とこもこう、うん、そこで切っちゃって、うん、それで、うん、もしくは水平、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 うん、当たってる？あ、じゃあこれだ、うん、もう少し、それだ、うん、こういうふうな形で、うん、難しいよ、こっちから入れちゃうから、こっから刃物入れるから、うん、それを離して、そこそこそこ、つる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 、もっともっと深く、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 もう少し大雑把でいいよ、はい、うん、で、こう、これを、今度はこれをもう少し、もう少しで、今度はこれに沿って、まあ、うん、うん、そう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 、そう、そう、うん、そんでいいの、そんでいいの、はい、うん、そうそうそう、そんじゃないと、はい、あの割れて割れるところへ入ってくると、はい、こっちやると、はい、これ切っちゃうから、あ、こっちからだとこの間間へ刃物入れられるから、はい、こうやって取って、うん、そうそうそう、ちょっと大きめにね、うん、うん、うん、そんでそんでそんで、うん、うん、そうで、それに沿って、うん、ちょっと大きめに回る、うん、うん、そうそう、で、そっから、そっからね、真下に行っちゃう。真下にこう行く。うん、真下に行っちゃう。もう少し下に。あんまり左行くね。はい。シュー、シュー、シュー、シューっていう感じで切ってやる。そこが一番深いから、こっちは浅いけど。からコリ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 っていう風な形で脅すると、はい、そうすると骨に当たって外れて当たってる。だからそれにコリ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 ってずっと下までここからここから行かないと。そっからそっから行かないと。と背骨からあばらに背骨からあばらにこうなってるここのところを押して。この境目、はい、境目をずっと下まで切ってやる。うん、そしたら今度は右側、はい、そしたら、うん、それをこっちを広げながら骨のところまで行くから逆転なんだな。逆転なんだな、うん、逆転な骨が、うん、うん、骨まで行ったらそこでもってストップだから、はい、うん、うん、うん、そしたらここ傷つけないで済む、うん、うん、そう骨だから骨の手前切ればいい、うん、そうそう、そこからそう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 、その感じでこっち引っ張んないでこういう、ほらほら見えるじゃん、同じ同じ、その辺から今度深くなっていくんだ、うん、このここからの距離が深くなっていくんだ、うん、ダメダメダメ、そうそうそう、で刃物を回転させるように、回転、うん、回転させるように、そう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 、うん、
もう最後だからそこ、もう少しなるべくこうやってくる。そんでいいよ、それで。そしたら後ろからやろう。今度ここ邪魔になるから。後ろ。ここ。そっから。そこでいいと。やっぱり逆転。そうすると広げて、やだらに叩かないで、その狙ったところ。これの内側だからほら、これの内側、これのさ、こう丸くなってるこの内側、ここのとこだから、そう、それで、今度はこっち叩いてるから、こっちの背骨を叩いてるから、そう。ギッと広げてやって、そこ立つ。よいしょ。それあくまでも広げるだけな。広げてやれば、あとは引っ張らなくても叩けれれば切れてるから。そこ。そこ。右、そこでいい。暖かくなっても目離せねえんだから。そこ今のとこそれ。これだ。それ。ちょっとあれだな。これ外してやらないともったいない。筋っぽいんだけど寝てくるから。でこれを俺はこの前は圧力鍋でやったのね。だから普通に焼いたりするとこの。この筋、白いの目の筋だから、これがガムかんでる目でなるわけ。だからこれを